はい、どうも、皆さん、こんにちは、こんばんは。サクヤです。今回ね、リゼロコラボ武器登場ということで、キャラはね、スルーしたんですけど、武器は、引いておこうかなと思いましてね。まあ、なんていうかね、メモリアルソードもないんだよね。うん。なので、まあ、ここでね、取っておこうかなということで。拳はね、絶対もう、あった方がいいかなと思います。で、ただ、斧かな。まあ、もともとなんか、チャージ、スマッシュ、強化とか、そういう持ってるキャラは、それなくなっちゃうんで、その辺はね、気をつけた方がいいかなと思います。ただまあ面白いのでね、フォームチェンジあってもいいかなと思っております。こんな感じでじゃあ、回していきましょうか。まあ100。まあ、まあ対象武器が出ればいいんですけど、まあ出なかったら8個はちょっと欲しいなっていうところなんですよね。ただ、ジュエルがないんで、ちょっとどうかなっていうところなんですけど、とりあえず行ってみましょうか。ダメだね、これ。メモリアルソードは可能性はあるけど、どうかな。で、これ金が出てくれないと、要はその、スキルもね、あんまつけれないんで。マジか。さあ、皆さんお待ちかねのザマーの時間でしたね。じゃあ今度5回で、もう、ちょっと小刻みにね。これもね、なんか、おそらく 12% だと思うんですね。星4以上が。はいはい。マジか。マジか。マジで。この流れ。いや、よくない。よくないよ、この流れは。フォースターの多分武器も、多分ね、星5で来るんじゃないかなって思うんですけど、ここでジュエル放出されるようになってるんですね。一応もう、真面目にか、こんなのいいの。ね、12% でしょ、やっぱり。で、登場武器。まあ、ポースター系が全部、まあ、同じ職業のやつかな。その辺は全部星5で来るんですけど、まあ、いらないのがね、結構いっぱいあるかな。あと、羽武器もか。やめてほしいよね。羽武器いい加減そろそろ更新したらどうなのかなっていうのね。去年の3月頃にね、なんか更新あったような気がするんですけど、いい加減ね、羽武器、もう、メモリアル装備にしかならないんでね、さすがにやめてほしいな、ということで、じゃあ、もう一回、10連、行きましょう。これ30個目で、マジか。キャラガチャスルーしたらこうなっちゃうのかな。あ、1個出たね。メモリアル装備1個ゲット。ただこれ30例目なんで、3つ、あと2個ぐらい出てくんないと、ちょっと帳尻合わないよねって。まあこれは持ってるんで、まあ、とりあえず確実に。下手したらこれ今回、次のガチャまでに課金が必要になってくる可能性も、なくはない。あ、データダウンロード入りましたね。これは来たんじゃない？これ40例目だよね。ただ杖はいらないんで、お願いしますね。杖いらないとか言った瞬間、杖出たけど。マジか、それのロードか。しかもこれ真冬のやつじゃん。あとこのバーサーカーの武器。これも多分あれなんだね。男キャラの方かな。いや、ここで引き下がるわけにいかないとかさ。ただ、この区切りでいくとさ、ジュエルゼロになる可能性があるんだけど。マジか、勘弁してほしいな。まあ、とりあえずメモソ2個。50連、40か。40でメモソが2個。はぁ、50連目で。どうかな。あと2個は欲しいんだよね。まあ、斧は最悪なくても、拳は取っておきたい性能なんで、まあ、状態異常回復と、まあ、HP 自動回復。小の武器ね、取り逃してるんで、さすがにここは取っていきたい。はい、また杖。50年3個。これひどいね。キャラガチャはもう絶対引けないパターン。いや、多分月末に、そして、月末行かないでもしかしたら、でもこのタイミングだとそろそろね、21とかそのあたりにフォースターが更新されるんじゃねえかなって予想もしてるんですけどね。もうちょっと。で、そろそろ星に願いをもね、キャラも、ちょっと早いかな。そろそろ来てもいいんじゃねえかなって気はしてるんだけど。
さあさあ 12% だからね、今回結構ひどいんじゃないかな。もう何回やったか忘れてたね。1350がスタートでだったかな。やべえな。やべえぞこれ今回。ジュエル3、え、武器ガチャにこんなに使わされたのはちょっと久々じゃないかな。60くらいやったかな。いや、もうちょっといくよ。ロードコイン、来た。でも、バーサーカーの武器もう一個あるからね。多分。それの可能性もなくはないよね。まあ、羽の双剣。うわー、これか。とりあえず、もう全部使う？これ、ジュエル。使います？マジか。まあまあまあ、もう、そろそろ確率の偏りでいったら、もうメモ層いっぱい出てきてもいいんだよ。いいんだよ。あ、なんか、ベルメルのモチーフ。もういらねえって言った瞬間から、来たね、杖。でも、労働なしで、入って、ってこなかったかな今。まあ、ルーシーの時と一緒でね、あんまこれいらないんだよな。あ、まあでもアクション強化50もあるんでね。ではじゃあ、ではでは、これ最後に1回はさすがに使いません。こんな感じで、じゃあ今回はね、散々な欠陥に陥ったんですけどね、何回回したかも忘れるぐらい。90じゃないな、100回して1500個だよね。そっから150引いたら、あ、それでこの数はひどいね。結構ひどい。まあ、とりあえず拳は交換して手に入れてね。まあなんか、斧も取りたいんで、まあ、取りたいんでなんか犠牲にして取るかもしれないですね。じゃあ今回はこの辺で終わりたいと思います。どうもご視聴ありがとうございました。今回はちょっと散々な結果でした。マジで。勘弁してほしかったです。ジュエルもったいなかった。じゃあね。